さあそしてもう一つ佐野丸。これなんですか。なんだ。これはね、うん、まあ、今流行り の, あのゆるキャラ。おお、うん、あ、そういうこと。おるんや。うん。佐野氏の、あ、可愛 い。あ、見る、見たことあるな。そうでしょ。ありますね。うん、そう、これね、実はね、昨年のね、ゆるキャラグランプリナンバーワンになった。その割には出てこなかったですね。まだ船氏強いですからね。やっぱ船氏強しやな、まあ。あいつはあの番外だからね。じゃあ別格なんですね。そうそう。うん。このね、なんかそう、佐野丸の公式テーマソングを作られたんですか。出た。俺が作った。すごいですね。うん。佐野丸音頭って言うんだけどね。佐野丸音頭。あ、曲は、うん、用意されてる。来た。うん。さあみんな、佐野丸音頭でさあ乗ってこー。腰に刺してる芋フライ、帽子をかぶれば佐野ラーメン、みかんも山を背にすれば天下無敵のゆるりキャラ。まあこんな感じで、あ、すごい、いい曲。何でも作れんねや。ゆかえさんって基本仕事断らないんですね。ね、ロックロック。で、てこさん聞いてくれた。ロックはね、あの来るものを拒まない。かっこいい、いい方や。でもかっこいい、いい方や。ロックの曲ちゃうやん。かっこいいと思う。すごいかっこいい。うん、こっからね、でもね、新佐野丸音頭っていうのも俺作ってる。新、うん、曲あるんですか。新しいの。あ、これ、あ、ちょっとロックちょっとロックになるでしょ。あれ、言ってること知らない。あれ、まさか。あれ時間かかった。いや、これはだから、まあ、新佐野丸音頭だから。え、でも歌詞一緒ですよ。いや、だからほら、仮面ライダーでも何でもさ、はい、あのモデルが大体似てるじゃない。あの仮面ライダーに謝ってください。